case. うろついてる。見ろ、死人のような顔、獣のような目、魔法で作られた人間の雑種だ。面と向かって俺を罵倒する勇気はあるか？喜んで。お前は変異体だ。気が狂った化け物だ。枯れ枝のように燃やされるべき役立たずの過去の遺物だ。過去の遺物にしては剣の腕がいいぞ。地面に倒れる前に失血死させる切り方を知っている。言いたいことはそれで全部か？結構だ。石油師は口先を勇ましいが、怒鳴りつけられると尻尾を巻く。行こうみんな。ノーブラドでは仕事は少ないぞ。ようこそ。依頼の件で来た。本当にインプにいたずらされてるのか、それとも刑事自体がインプのいたずらか？ふざけないでくれ、ウィッチャー先生。もちろんインプなんておとぎ話だけの存在だ。だがこの目で見たんだ、俺の店から盗むのをな。何を盗まれたんだ？ある時はパン、それから魚、それからリンゴ。多くはなさそうに思えるだろうが、合計すれば大きな損失だ。しかも困ってるのは俺一人じゃない。広場中の屋台から何かを盗んでるんだ。わかった。インプはどんな見た目をしてた？意地の悪い太った猫に似てる。ただし巨大だ。こんな背丈だぞ。しかも後ろ足で歩いていた。それで銀の剣で奴を懲らしめてくれるか？落ち着け、手を貸してやる。小規模事業ってのは健全な経済の基盤とかなんとか言うからな。ありがとう、ウィッチャー先生。役に立つかは分からんが、最近その泥棒があの壁を飛び越えて通路に走り込んだのを見た。やつを見たのはそれが最後だよ。話の通りだ。本当に巨大な猫みたいだな。お前なんかを入れたのか。クシムシが痛かった。来るとは思ってないよ。インプが盗品を落としたらしい。こっちに来たか。貧乏人はついてない。堀の中に飛び降りた。痕跡はここまでだ。ああ、うん、邪魔だ。獣の足跡がここまで。あそこからは靴跡になってるな。長靴を履いた猫か。扉が全開だ。面白い。読み書きができるのか。教養のほどはしない。ドップラーか。なるほどな。となると面倒だ。見つけるには手がかりが必要だな。女のブラウス、男のシャツ、子供の靴。だが寝床は一つ。ラベンダーか。強い香りだ。追跡には十分だな。
これは珍しい。エルフと聖堂衛兵が仲良くおしゃべりとはな。仲良くだと？とんでもない。この差別主義者は身体検査を要求したんだ。理由もなしに。非人間族ってだけで理由は十分だ。何も見つからなくてよかったな。森に帰ってフルートでも吹いてろ。実にひどい演技だな。転職を強くお勧めするよ。盗賊なんてどうだ。公務中の役人を侮辱するか。この化け物め、この町ではな。お互い様だ。お前はドップラーだ。盗み癖のあるな。さては商人たちの依頼だな。ああ、またしてもこれか。おい、待て。本気で怒ったウィッチャーを見たいか。お前は俺も老けたな。やめてくれ。降参する。外見を真似しても同じように戦えるわけではないぞ。それでも姿を真似れば人間性はわかる。気持ちも。確かに俺はドップラーを殺さない。だが皆がそうだとは限らない。そんなに盗みをしたいならノビグラドを離れて別の場所へ行け。この町はドップラーが生きていくには厳しい町だ。ああ、捕まらないと思ったんだ。自分の技術を過信した。自業自得さ。痛い目にあって思い知る可能性もあった。潮時だ。どこか遠くへ行く。だがその前にこれを。感謝の印だ。さようならウィッチャー。お狙いだから今年は収穫の時期に。おい、そいつを話せ。ほう、お前も人間じゃないようだな。同じことを二度も言わせるな。そいつを話せ。おい、みんな、吊るされたい奴が嫌がる。ノビグラドで化け物好きがどうなるか見せてやろうぜ。やっぱり化け物がいいもっと言うのか。ありがとう、バットケン。あんたがいなかったら、ファイラーみたいに耳をちぎられてたよ。俺だったらノビグラドを出ていく。なんてこった。あんたには非人間族も敵かい？俺にとっては違う。だが教団の連中は、魔術師を根絶やしにしたら、次にお前たちを狙うに違いない。そうは思えない。そこまではしないだろう。1268年にリビアにいた。大虐殺の時にな、確信があって言っている。じゃあ気をつけてな。具体的にどうしろと。人間の邪魔にならないように家に引きこもってろとでも言うのか。さらばだ。終わったぞ。インプを説得した。地方に戻って馬の毛を絡ませたり牛乳に小便したりしてろってな。それが本当だという証拠は。戦利品がなければ報酬もなしだ。払うべきだな。
さもなくば今すぐぶちのめして明日から店先に立てないようにしてやるぞ。少なくとも1週間はな。約束の半分をやる。それが限界だ。そして二度とお前とは取引しない。